次はオランウータンかん。最高。どっちだ。すごい旭川駅。これ写真撮ってあげようか。はですね、その2本が4本、上下4本の牙が目立つんで、それ以外の2本がで、前歯、牙がここにあったら、その真ん中に前歯があって、これをですね、前に
おお。やってんのかな。うん。お。もう一匹いた。もう一頭来た。うわ、怖っ。おお。怖っ。うん。怖っ。すごい迫力満点だね。すごいね。